高高橋、国際的参議院候補生者、清水孝之、選ばれご挨拶を務めていただきました。よろしくお願いします。ご挨拶をさせていただきます。ご担当されているシリーズ、全く年齢も、我々の職業も経歴も違いますけれども、改革だけの思いというのは一緒です。今、日本を変えていかなければ、今やらなければ、そういった思いは一緒です。マイクを握っております私、日本維新の会、7月の参議院選挙立候補予定者の清水孝之と申します。 ABC 朝日放送でアナウンサーをしておりました元 ABC アナウンサーの清水孝之と申します。7月参議院選挙あるんですけども、その前にはこの尼崎、大変大切な市議会議員選挙があります。日本維新の会からは5人の公認候補が出ております。来月の尼崎の市議会議員選挙、日本維新の会から5人公認候補出る予定と今のところなっております。そのうちの3人、久保孝明、そして長崎宏親、そして木村真治、今この3人が日本維新の会市議会議員候補、ありがとうございます。どうぞよろしくお願いします。3人が今ここに集まっております。これ国レベルで見ますと、宮崎には1000兆円になろうとしています。この額なんですけども、今、一人っ子、子供が生まれてくると、1000万円の借金を背負って生まれてくる、それと同じぐらいの借金を今、日本は国として背負っております。じゃあ、高木です。こんにちは。橋本さんが今、やっている大阪での改革、今、この、兵庫県、神戸とか行きますと、これ、維新の会、乗っ取ってくるんじゃないかと、大阪の会が乗っ取られるみたいな、そんな報道もあったりするんですが、そんな思いは全くありません。そもそもこの尼崎とか宝塚とか神戸とかそれぞれいいところといっぱいある町がこんな簡単に大阪に変わるわけはないです。それぞれ町の人はもちろん残ります。でもその上でお互い協力し合ってできることはやっていこうと、空港がいくつもあります。もし協力できたら一緒にやった方が無駄が省けていいんじゃないですかと、港の整備、港湾の整備、これと一緒になって大阪と兵庫と一緒になって考えていったら、これは効率が良くなるんじゃないですかと、そういった改革を日本維新の会、大阪の構造から始まりまして、同州制へと行っていこうとしています。日本維新の会がやろうとすると本当に簡単なことなんです。無駄を省いて、本当に必要なところにお金を回していくと、日本の未来のため、子どもたちの未来のため、文献改革なんです。無駄を省いて本当に必要なところにお金を回していく、そういった改革、日本維新の会行ってまいりたいと思っています。そして本当に必要なところへと人の関心を使ってまいります。この人口改革、行動改革行ってまいります。日本維新の会です。久保孝明、今ご挨拶させていただいております。頑張ってまいります。ぜひやらせてください。ありがとうございます。久保孝明、どうぞよろしくお願いいたします。日本維新の会、この尼崎、今2500億円もある借金、なんとか削減をして、無駄を省いて、そして本当に必要なところへとお金、必要な財源を回していく、そういった思いで、その今からそうしております。大きなマイク声で大変失礼いたします。日本維新の会、日本維新の会、久保孝明、そして私、参議院候補予定者、清水孝之、今、ご挨拶をさせていただいております。ありがとうございます。ありがとうございます。卒業を進めます。でも、改革にかける思いは一つです。今の日本を変えていきたい。未来を作っていきたい。借金を残さないような、そんな社会を作っていきたい。そういった思いは一緒です。